市より参加の東京農業大学よさこいソーラン部大得点。岐阜県岐阜市より参加の岐阜大学宗谷。大阪府柏原市より参加の大阪教育大学よさこいソーランサークル林道の皆さん。名古屋市千種区より参加の愛知淑徳大学メイト。岡山県岡山市よりお越しの岡山村タレン園芸の皆さん。大阪府伊能市より参加の大阪大学お祭りダンスサークル真鯛の皆さん。愛知県豊田市より参加の中京大学足前の皆さん。山梨県上野原市より参加の風鈴火山の皆さん。静岡県浜松市より参加の浜松学生連アンダーの皆さん、おめでとうございます。次に部門賞の発表です。パレードに一次審査と並行して音賞、衣装賞、直打者賞を一チームずつ選ばさせていただきました。それでは発表します。音賞を受賞されたのは愛知県安城市より参加の安城ホストの皆さん。衣装賞を受賞されたのは愛知県刈谷市より参加の先駆けの皆さん。直打者賞を受賞されたのは大阪府東大阪市より参加の近畿大学よさこい連精神の皆さんです。おめでとうございます。続いて特別賞の発表に移ります。まずはじめに新人賞の発表です。新人賞に選ばれたのは北海道札幌市より参加のワッカの皆さん。名古屋市森山市より参加のドットの皆さんです。おめでとうございます。シニア賞に選ばれたのは愛知県知多郡阿久比町より参加の阿久比町の皆さんです。おめでとうございます。続いて地域活性化部門特別賞の発表です。発表いたします。地域活性化部門特別賞ダウンワ